世羅町の公園では、世界で最も小さいとされる絶滅危惧種のトンボ、八丁トンボが飛び交っています。八丁トンボは体長2センチほどで、世界で最も小さいトンボとされています。八丁トンボは世羅夢公園の自然観察園に生息しています。オスは鮮やかな赤色で、メスは茶色と白の横縞。近年湿地の減少で絶滅危惧種に指定されています。毎年のようにやっぱり会いに来るんです。やっぱりなんとなく引きつけられるところがあるんですね。少し目線を低くして、あの湿地の中の様子、八丁トンボの様子を、観察してもらえたらなと思います。世羅夢公園の八丁トンボは8月中旬頃まで観察できるということです。